もし性別を変えて生きる生き物がいると聞いたら、信じられますか？実は、映画でおなじみのクマノミ。あれは生まれた時は全員オスなんです。しかも成長すると、群れの中で一番強いオスがメスに変われるという驚きの仕組み。クマノミは群れで暮らしていて、トップのメスが産卵をします。でもそのメスがいなくなると、一番強いオスが性別を変え、次に強いオスとペアになることで群れが維持されるんです。そう、クマノミにとって性別は生き残るための戦略。自然界には、まだまだ想像を超える仕組みが隠れています。知らなかったと思ったら、高評価とチャンネル登録、よろしくお願いします。他にも気になる動物がいたらコメントで教えてね。